台風が来るとドライアイは悪化するの？答え、はい、悪化しますよ。その理由として、1、気圧の大きな変化。2、湿度が大きく変化するから。そして3、すごく強い風が吹いて、風自体で涙が飛んだり、それからホコリが舞ったりしますね。それが目に悪い。そして最後に、室内環境の影響です。台風が来るとお家の中に閉じこもりますね。そのお家の中でエアコン、除湿機、そういったところで乾燥してしまって目が乾くことが考えられます。台風が来るとドライアイが悪化しますので、ぜひ皆さん気をつけてください。詳しくは関連動画から。